やあスーパートラック、誕生日パーティーに行くの？ジャニスの誕生日パーティーが遊園地であるんだね。招待されてるの？楽しみだね。おっと、今のは何？レスキュー隊だ。クロコマイルを追いかけてるんだ。スーパートラック、危ない。みんなはどこ？なんてひどい。大変だ。スーパートラック、フランクを助けないと。変身した方がいいね。スーパー消防車出動。ホースを使ってスライムを流そう。やったねスーパートラック。スーパートラックと一緒にスライムを洗い流そう。おいしそうだね。クロコマイルだ。ベイビーたち気をつけて。大変。ベイビーたちを助け出さないと。クロコマイルを探し出して止めないと。わあ、すごい高いね。順番は守らないとダメだよクロコマイル。やめるんだクロコマイル。ズルをしたらダメじゃないか。スーパートラック、アンバーここにいるよ。ジャニスとキャリーを助けてあげて。あれ、クロコマイルはどこ？近くにいそう？しまった。どこから来たんだ？気をつけてマチルダ。うまくかわしたね。マチルダまで閉じ込められた。誰か助けて。クロコマイルは気球に隠れてるよ。今すぐ止めないと。 ST3000 を使おう。レーザー光線。気球に穴を開けるの？卵を狙うんだ。お見事。さあクロコマイルを下ろさないと。君ならできるよ。よし。すごいよスーパートラック。ジャニスのパーティーを救ったね。お誕生日おめでとう。帽子かっこいいねカール。君のもいいねジェリー。リリーも帽子つけてるのか。ファッションショーでもしてるのかい？自分で作ったって？すごいじゃないか。カール、アラームが鳴ってるぞ。確認しに行こう。ウォルターがなんか本を見つけたみたいだね。けどこれは魔法の本だったんだ。ウォルターが本を読んじゃってカーシティに魔法をかけちゃった。風がとんでもないことに。カール、なんとかしないと。本を見つけて魔法を解かないと。やあウォルター、大丈夫だよウォルター。わざとじゃないんだから。これからスーパートラックが助けに来るからね。
コンが飛んでっちゃったって？ヘリコプターになるには風が強すぎるし、けどコンを見つけるんだったら高く飛ばないといけないしね。バネトラックだって？なるほどね。それなら大丈夫そうだね。コンは公園の方に飛んでったみたいだね。コンあったぞ。追いかけるんだ。そしたら顎を解くんだ。おお、風が収まったぞ。スーパートラック、風力タービンのやつだ。みんなのところに向かってるぞ。止めないと。スーパートラック、あの道具を使うんだ。その通り、ST3000 の出番だ。ありがとうね、スーパートラック。なんだって？新しい帽子を思いついたって？かっこいい帽子じゃないか、ウルタ。あまりかっこつけるんじゃないぞ、ウルタ。じゃあまたね。バレーボールかい？今日は海賊の日なのに何もしないのかい？忘れてたって？アラームだ。確認しに行こう。今日は海賊の日だもんね。ベイビーたち、これから宝探しかな？見つからないみたいだね。手伝いに行こうか。やあ、ベイビーたち、スーパートラックが助けに来たぞ。スーパートラック、海賊じゃないって？あれをつけるんだ、スーパートラック。そしたらあとは海賊っぽいことをするだけだね。やってみて。おお、まるで本物じゃないか。そしたら探しに行こうか。変身すれば楽になるかもね。
回れば全部見えるってことか。じゃあ行こう。そこにはないみたいだね。ベイビーたち、トンネルの中は見たかい？何してるんだい？宝を探すんじゃん？ああ、なるほどね。そこから見渡したかったのか。ベイビーたち、学校は見たかい？アンバー、どけるかい？あらら、全部拾わないと。いいタイミングだ、ウォルター。コイン拾うの手伝えないかい？でもこのコインどうするんだい？ああ、これチョコレートか。何してるんだい？もう一回やりたいって？どこに隠すのかな？秘密か。まあ頑張ってね。おお、楽しそうじゃないか。ベイビーの子守かい？アラームだぞ。マッシモがタイヤショップで何かあったみたいなんだ。あらら、気をつけて。なんとかしないと。大丈夫だよ。スーパートラックに任せるんだ。いいぞ。どうやって持っていこうか。変身するしかないかな。ブルドーザーか。いいぞ。
へい。あは。はあ。あ転がってっちゃったぞ。あは。まずいぞ。おなんとかしないと。グラップルか。なるほどね。へい。もう一回だ。あは。へい。いいぞ。おお、赤に青に黄色か。新しいタイヤがあるみたいだね。どうだいベイビーたち。おお、ピンクと緑のタイヤもうつけてたのか。似合ってるぞ。おお、すごいぞジェリー。よくやったじゃないか。アラームだ。カール行こう。マーリーのタイヤパンクしてるみたいだね。これからレース場でパフォーマンスがあるのに。マッシも替えのタイヤがあるみたいだけど、マーリーが重すぎるみたいなんだ。助けに行こう。へい。カール、マッシモのことを手伝えるかい？タイヤが重すぎるみたいなんだ。へい。おっと。力が強い乗り物が必要だね。変身するかい？よし。あは。モンスタートラックか。それなら余裕だね。へい。いいぞカール。あと2つだ。おお、スーパートラック。もう簡単すぎるのかな。いいぞカール。とりあえず置くことはできたね。そしたらマーリーを持ち上げてタイヤを変えようか。やってみよう。力が足りないみたいだね。どうしようか。ここは ST3000 の出番かな。それクレーンかな。よし、じゃあ持ち上げよう。マッシもタイヤを変えるんだ。いいぞ、あと2つだ。すごいぞ。これでタイヤ新しくなったね。新しいタイヤどうだい？
ありがとうねスーパートラック。大丈夫かい？誰かが呼んでるみたいだぞ。行かないと。昨日街で台風だったんだ。そのせいで木が倒れちゃって道が塞がっちゃってるんだ。ビリーとエドナはセメントを作りたいのに水がないみたいだし、フランクが水を届けようとしてるんだけど渋滞で行けないみたいで、建設現場に水を届けないとスーパートラック。やあみんな、スーパートラックが来たぞ。道路が混みすぎてて時間内に建設現場にたどり着けないって。どうしよっかスーパートラック。なんだってオビー、水ならたくさんあるって。よし、じゃあスーパートラックに届けてもらおう。けど渋滞どうしよっか。そうだね、変身すればなんとかなるさ。よし、スーパートラック行こう。ありがとうねボビー。また後でねフランク。そんなんじゃダメだよ。火はもっと重いんだから。そうだね、木を切り刻むかなんかしよう。レーザーだって。なるほどね、これなら効果的じゃないかな。おお、レーザー効果抜群じゃないか。スター・ウォーズみたいだったね。スーパートラック、木が落ちてくるぞ。危なかったね。もう少しで事故だったな。よし、水を届けに行こう。やあみんな、スーパートラックが助けに来たぞ。そしたら水を使おう。これで完了だ。セメントってこのために必要だったのかい？ボーリングのピンのために？そうだねスーパートラック、一体何するんだろうね。おお、
世界一巨大なピンと世界一巨大なボールの衝突か。じゃあまたね。おお、すごいじゃないかカール。アラームだぞ。キャリーから誰かチョコレートを盗んだみたいなんだ。ゲイリーが盗んだのか。でもそんなはずは。町黒じゃ追いつかないみたいだな。助けに行こう。カール、ポイスカーに変身しよう。操作には必要だからね。チョコレートどこだ？盗んでないって？じゃあ誰が？ジェリーだって？やっぱり。逃げられたな。だぞ。また逃げられたな。ST3000 を使おうか。スピーカー？一体どうして？ああ、なるほどね。低音でもう落としたのか。ジェリー、逮捕だ。ジェリー、悪いことはいけないぞ。チョコレートシェイク、美味しいかい？じゃあね、みんな、またね。
やあスーパートラック、何してるんだい？クロコマイルを追いかけてるって？今度は何をしでかしたんだい？ジェリーのサングラスを盗んだのかい？スーパートラック捕まえるんだ。卵爆弾だ、気をつけて。危なかったね。まだ来てるぞ。これ煙爆弾だったのか。そうだね、変身しよう。ゴミ収集車？いたぞ。また爆弾だ、気をつけて。ああ、なるほどね。いいぞ。ジェリーのサングラスを奪い返すんだ。ああ、もうちょっとなのに。あっちに行ったぞ。あれ、見失ったか？そんな遠くには行ってないはずだからね。探そう。やあみんな、クロコマイルを見たかい？どうしよう、スーパートラック。何か思いついたみたいだね。レーダーか。これでクロコマイルもすぐ見つかるぞ。それじゃないみたいだね。何か反応してるぞ。ゴミの山か。ちょっと待って。あれはなんだ？ジェリーのサングラス落としてったぞ。そしたらジェリーに返そっか。そうだね、スーパートラックに感謝しないと。あれけどスーパートラックどこだ？カール、スーパートラック見たかい？